チベット入門、国土気候、民族、歴史。チベットの南には、インド、ネパール、ブータン、ミャンマーがあります。北と東は中国に接しています。約5000万年前、インド側プレートがチベット側プレートの下に潜り込みました。断面で見てみましょう。インド側プレートがチベット側プレートの下に潜り込み押し上げています。押し上げられたところは平均標高4000メートルを超える高原になりました。ぶつかった部分はヒマラヤ山脈となりました。チベットの北側は青森の緯度、南側は沖縄の緯度にあたります。チベットの国土は日本の 6.6 倍で中国領土の4分の1はチベットです。6月から9月は草原の緑が鮮やかな夏ですが、最低気温が10度以下になる地域もあります。秋は短く、10月末には枯れ草の草原に雪が降り始めます。年間通して乾燥、低温で紫外線が強烈です。夏は高原に日が当たり、上昇気流が発生します。それはモンスーンを招きます。チベット族の人口は400から500万人、亡命者は十数万人と言われます。チベット語は日本語と同じ語順です。文字は30あって、インド文字をもとに作られました。信仰はチベット仏教です。マニ車を回しながら祈ったり、五体統治しながら巡礼するなど、信仰の強さに驚かされます。乾燥気候のため、主な作物は裸麦です。主食はパンやツァンパです。ツァンパは麦焦がしの粉で、薬のバター、お茶、塩を入れ、手でこねてそのまま食べます。7世紀、チベットが統一されました。8世紀、初の僧院、サムエジが作られ、インドの仏教を国の宗教としました。16から17世紀にダライラマ制度ができ、ラサでポタラ宮の建設が始まりました。1950年頃から中国がチベットを占領し、ダライラマや多くの人々が亡命しました。その後、チベットはチベット自治区、青海省、四川省、甘粛省、雲南省に分割されました。チベット亡命政府は北インドのダラムサラにあります。最高指導者ダライラマの後継者選びが注目されています。